書は16対9を設定します。上のここタップして16対9をタップします。そして次は画質の調整です。画質は通常は自動で行います。次に再生のビデオをチェックします。下に出ている矢印、再生ボタンをタップします。これで、はい、このビデオが特定されます。はい、再生が終了しました。左上のラッパボタンを操作して保存します。完璧です。ビデオ準備中、これが出ればファイルノットファウンドは絶対出ません。これが完璧な編集です。以上です。よろしいですか。